皆さんこんにちは。タリのチャンネル、タリのです。今回はですね、キャンプシーズンに向けてキャンプ道具の小物ですね、安く買えるキャンプ道具の小物を5つ紹介していきたいと思います。まず1つ目はこちらですね。テムの方で購入しましたポータブルギアバッグというものになっております。テムの方はね、怪しいサイトと言われてますけども、なかなか面白いね、キャンプ道具がありますのでね、今回ちょっと気になったこちら購入してみました。こちらね、お値段も500円ほどで買えてね、なかなかね、キャンプに合うデザインでいい感じですよね。目的としてはね、ちょっとペグとかね、ハンマーとかですね、ペグケースのような形にはなってるんですけども、いろいろ使えそうです。で、サイズなんですけどね、ちょうどこの、シマエナガですね。シマエナガが4匹分ぐらいですね。ちょっとシマエナガではね、分かりにくかったんで、実際のサイズですね。この横が34センチぐらい、結構大きいですね。で、この縦というかね、この横のサイズですね、の方が24センチということで、そこそこのサイズありますんでね、結構入りますね。で、こういう風にジッパー開けまして、ここですね、この横のサイズも一応測っときましょうか。14センチということで、容量としてはね、かなり入りそうなんで、言ったようにペグであったり、ハンマーであったり、タープポールとかですね、この辺なんかも入りそうです。そういうのが一式まとめて入りますんでね、テントとかタープ立てるときに探さなくていいんで、とても便利だと思います。実際ちょっとペグの方ね、入れてみたいと思います。こちらですね、25センチの、スチールペグですね。これを入れてみたいと思います。かなりね、やっぱり容量がありますので、ペグにしてもね、かなりの量が入りますね。これだけの量のね、ペグを入れてもこれぐらい余裕がありますんで、こういったペグハンマーであったりとか、以前紹介させていただきましたフラットチゼルですね。これなんかも一緒に入れてもいいですね。そしてこの手提げでついてますんでね、これで持って持ち運びもしやすいと。あとはタープの近くとかにこう置いてもらってね、ペグとハンマーと取り出して、ペグ打ちができると。あとはガイロープなんかもね、やっぱり使いますんで一緒に入れてもらったら一式まとまっていいんじゃないでしょうか。続きましてはね、2つ目をちょっと紹介していきたいと思います。こちらもね、テムの方で購入しましたデスクトップティッシュコンテナというものになっております。ティッシュコンテナっていうぐらいなんでお分かりかと思うんですけども、この上の部分ですね、コンテナの上の部分がこう開くようになってまして、ここからティッシュを取り出しやすいと。深さも結構ありますんでね、いろいろ使えそうです。実質の方ですね、この横といいますかね、横の方が15センチ、中の、長さとしては9.5センチぐらいですかね。で、あとはね、深さですね。深さの方もざっくりにはなるんですけども、約9センチぐらいとなっております。では、このダイソーさんのね、アウトドアベッドシートの方ですね、実際こう中に入れて、どんな感じになるかやってみたいと思います。こういう風に入れて、蓋をしてもらってね、あとはここを開けるだけで、取り出せると。一見コンテナボックスにしかね、見えませんので、キャンプの雰囲気をね、壊さなくていいんじゃないでしょうか。次に、せっかくね、深さがありますんで、この中にね、ちょっとした小物を入れてみたいと思います。例えばキャンプで使うこういうファイヤーライターズであったりとか、あとはライターですね。この辺もよく使うと思うんで、入れて。あとは皮膚希望とか、こういうのを入れていきます。これですね、ライト、LED ライトの小さい分を入れてもらって、こういったね、見失いがちな小物がね、近くにまとまりますんで便利ですね。そしてティッシュをね、こう入れてもらってもしっかり収まりますんで、ちょっとしたギアケースとしても良さそうです。それではね、3つ目のキャンプ道具紹介していきます。こちらスケーターさんのメスティンになっております。これ自体はね、新しいキャンプ道具というわけではないんですけども、500円で買えたということで、またこちらね、コラボの商品になっております。アウトドア系 YouTuber かのちからさんがちょっと一緒にね、考えたということで、なかなか面白いデザインになってますね。こちらからね、動画が見れたり、またクッキングレシピの方もついてます。また蓋の方もね、軽かったり、容量としてはね、600ml あります。そしてシーズニングも不要でアルマイド加工されていると
これだけの機能がついて500円。非常に安いですね。私もね、メスティンは持ってるんですけど、見てください。この金の蓋。かっこいいですよね。この他にもね、ブラック、レッド、グリーンと、色もね、たくさんあります。ちょっと変わったメスティンをね、探してる方にはとてもいいんじゃないでしょうか。結構なね、存在感ありますんで、なかなかいいと思います。ネットの方でもね、安ければ500円以下で買えるとこもあるんでね、ちょっと気になった方はね、探してみてもいいんじゃないでしょうか。そして蓋を開けると、これ中ですね、クッキングレシピの方、さっき書いてた分ですね。ちょっとしたレシピですけどね、入っております。メスティンを使ったレシピね、たくさんありますんでね、ちょっとこちらね、見ながら作ってみてもいいんじゃないでしょうかね。こちらのメスティンね、普通のメスティンよりだいぶ薄くはなってます。で、メモリの方がね、こういう風に入ってるんで、計量がしやすくていいですね。ではね、普通のメスティンとちょっと比較してみたいと思います。こちらね、ダイソーさんの 1.5 号のメスティンにはなるんですけどもね、こちらとのサイズ比較していきたいと思います。横幅はね、こちらのスケーターさんのメスティンの方がちょっと広いですね。ただやっぱりこの深さですね、深さが半分ぐらいですかね、ちょっと薄くなってます。これもね、少し理由がありましてね、こういうふうにフライパンのように使えるというところを考えて、ちょっと薄くしているというところもあるみたいです。普通のメスティンとはまた違ったね、使い方ができそうですね。では続きまして4個目紹介していきます。4個目のキャンプ道具はこちらですね。こちらね、ダイソーさんの 3way OD 缶スタンドというものになっております。ほんと最近ね、発売された新商品になってましてね、OD 缶スタンドにもなって、あとはシェラカップの蓋ですね、になったり、あとはコースターですね、にもなるという、3つの使い方がこれ1つでできるという便利なものになってます。ではまずシェラカップですね。こちらね、ダイソーさんのシェラカップになってます。これをね、ここに置いて、コースターになるということで、またね、この溝がありますんでね、結露であったり、雫が垂れてもね、このコースターの溝に入りますんで、下が汚れずに済むという、よく考えられてますね。あとは蓋ですね。シェラカップのこの普通のサイズでいくと、割とぴったり蓋になるというところです。そして OD 缶スタンドですね。この250の OD 缶ありますのでね、ちょっとはめてみたいと思います。割とね、ぴったりですね。こういう風にちょっと揺らしてみても大丈夫ですね。なかなか便利なキャンプ道具ですね。続きまして5つ目のキャンプ道具紹介していきます。5つ目はこちらになりますね。CB 缶カバー。こちらもね、ダイソーさんの商品にはなるんですけども、ちょっと気になったんで200円しますけどね、買ってみました。CB 缶カバー自体ね、私持ってなかったんでね、ちょっと一回どんなもんかね、試しに買ってみました。ポケットもね、ついてて、使い勝手も良さそうなんでね、ちょっと見ていきたいと思います。この作りとかね、色合いはやっぱりちょっと安っぽいなっていう感じはするんですけどね。このポケットね、何に使うんでしょうかね。ほんと指1本入る分ぐらいしかないんで、ライターかなとは思うんですけども、あんまりガスバーナーでライター使わないなっていう気もするんでね、どうなんでしょうね。では早速ね、この CB 缶の方ですね。これね、ちょっと実際巻いていきたいと思います。こういう風に巻いて、止めるだけですかね。はい、こんな感じですね。で、横にポケットがあって、ここにね、カラビナとか引っ掛けられそうな、ちょっとしたループみたいなのついてますね。上の部分にはこういったリングついてますんでね、こうやって吊り下げたり使うんですかね。CB 缶にいろいろ小物とかね、つけれるっていうのが売りなんでしょうかね。ちょっと謎な仕様が多いですけども、こういった CB 缶カバーになっております。ちなみにね、ちょっとガスバーナーの方につけてみました。こんな感じのイメージですかね。はい、次はね、ちょっとおまけになるんですけどね、ちょっと面白いの見つけたんで紹介していきます。これはね、ガチャガチャで見つけたんですけども、コールマンのね、キャンプ道具のキーホルダーになってますね。小さいながらもね、精巧にできてまして、なかなか面白いですよね。種類としてもね、5種類ぐらいありましてね。これが今回当たった分ですね。ラギットパッカウェイランタンって言うんですね。あとはね、こういった寝袋であったりとか、エアカウチであったりとか、あとはエナメルコーヒーポットのセットとかね。この一番最後のちょっと欲しかったんですけどね、TP テントいいですね。こういったギアケースとかにね、つけると可愛くていいんじゃないでしょうかね。いい感じだと思います。
はい。ということでね、今回はキャンプ道具の小物ですね、を5つと、またおまけ1個ですね、紹介させていただきました。どれもね、500円以下で買えるキャンプ道具になってましてね、このメスティンなんかも500円で買えてかなりお得ですよね。このダイソーさんの 3way OD 缶スタンドなんかもね、3つの機能を備えててとても便利ですね。最近はこういったキャンプ道具のガチャガチャも増えてましてね、ちょっと集めてみても面白いかもしれないですね。今回紹介しましたキャンプ道具でね、気になったものがありましたらね、ダイソーさんの方を見に行ってもらったり、あとテムのね、紹介させていただいたんですけども、こちらに関してはね、概要欄にリンク貼っておきますのでね、そちらの方ご覧ください。今後もね、気になったキャンプ道具とか紹介していきますので、よろしければチャンネル登録よろしくお願いします。それでは今回はこれにて失礼いたします。最後までご視聴ありがとうございました。